インターチェンジと大月ジャンクションの間の上りで通行止めになります。また、神奈川県の大磯町と小田原市を結ぶ清少納崎の下りは全区間で高波北西側150キロ以内では風速25メートル以上の暴風が吹いています。これまでに降った雨で福島県、茨城県、栃木県、埼玉県、東京の多摩地方、神奈川県、それに山梨県では土砂災害の危険性が非常に高くなっている。ありがとうございました。